ヤフーオークション出品中の CBX400F の外観右側の確認動画いきたいと思います。まずフロント周りからですが、フロントフォーク特にひどい錆とはありません。オイル漏れ等もありません。フロントオイルですが、こちらは2型風の仕様のフロントホイール、特に大きな傷等はありません。ビートのスタビライザー、フロントウインカー三つ股エンブレル、こちらは新品のものを使用。ライト周りですが、メッキのライトステイ、シビエタイプのヘッドライト、メッキケース、これら、新品を使用しております。メーターケース、こちらもメッキ状。フロントブレーキ、日清製の別体マスターブレーキ。ハンドルは CB7 半タイプ、今非常に人気の高いノーマル半より少し上がったタイプのハンドルですね。こちらも新品のメッキを使用しております。スロットルはアルミのオトスロー、グリップは八角ラバーグリップ、これらも新品です。メーター周り特にひどい割れ等もありません。綺麗な状態かと思われます。ビートのテクニカルアジャスター、ビートのヒューズボックスなどを装着。外装は、塗りたて外装を使用。ラインは2型、色は黒赤、非常に人気の高いカラーリングだと思います。もちろん、塗りたて外装を使用しているので、とても綺麗です。フロントはビートのメッシュフェンダー。タンクもちろんへこみとありません。サイドカバーはビートのアルフィンサイドカバー。テールカールにはビートのテールカールを使用しております。シートは外装カラーに合わせて黒レザー調のタックロールシートを使用。続いてマフラーですが、こちらは中野製の中ガニ缶、今非常に人気の高いガニ股スタイルのマフラーとなっております。素材はステンレス、テールエンド 42.7 倍、材質がステンレスということなので、高音、とてもよく響きます。新品なので、とても綺麗です。その他エンジン周り、プラグホースなどは、NGK エンジンヘッドメッキ、マフラーフランジ、こちらはメッキの新品のものを使用。ポイントカバーはビートのサイドビュー、こちらは新品のメッキのクラッチカバー、ステッププレートも、メッキのものを使用。ステップ前後は新品のものを使用しております。リアホイール、こちらもフロントと同様新潟風、新潟仕様の、塗りホイールとなっております。特に大きな傷等はありません。中古ホイールなので多少の使用感はあります。テールはメッキのフェンダーレス、こちらも新品を使用しております。以上、外観、外装、塗りたて外装や、新品のシート、メッキパーツ、マフラー新品などとても高価な、ものを多数使用しておりますので、非常に見た目的にも、綺麗で、そのまま、ツーリングに出ても恥ずかしくない、とてもパリッとした仕様となっております。以上、外観右側の確認動画でした。